おーおーおー、ここって勝手に入って訪問するような場所になってないんで、うん、このノートが置かれてること自体が不自然。ネット上にある関という名前でなんか管理者の方との違いがあってどうこうみたいなことツイッターでちょこちょこ言われてるのってご存知ですか？知ってますよ。あ、それって、いや、マジかよ。ここ行く人行く、いる？そういう感じの建物みたいな。完全回ってるけど、あれ風かな、風じゃないかな、風ですね、うん、すごく不思議な感じ。活動してた時の写真ですね。これ価値ありそうっすよね。うん、これ後から見てたら一個一個ちゃんとビニールしてるもんね、うん、パウチみたいな。こういう形の懐中電灯とかに繋がってるわけじゃなくて。電池とかね、まあ、ちょこちょ こうセンサーライトみたいなのもついてるもんね。これ後からっすね、当時じゃない。なんかこう、これ雲につけたか。この壁だけ切れちゃう、短いと思う。確かに綺麗。ああ、ここ短いって本当だ。完全に色変え、そこで切れ目があるもん。うん、塗ってるね。塗ってますね。その奥ももしかしたら一回塗ってるのか。一回書いて消してもう一回キャンパスとして使ったか。こう、ここって見学会とかそういうのもやってる場所だから、そういうのに不適切なものがあって消したのかもしれない。
あまりこう、そうだ、ここの見切りすげえ綺麗だから消すときにちゃんと消してんだよね。誰かがこれをまた書くために消してんだったらこんな綺麗には見切らないですね。確かに見切ってるね、うん、使ってる材料は検閲ですね。こっちまで消してるんだ、うん、消してるね。ここバーって消してるんだ。当時のあれか、待って、ここに何か落ちてんだ。あ、それだ、これだ。当時使ってたものとかもある。そうっす。すげえ信じるな、天井が、うん、従業員室っぽくですけど、うん、なんか、あ、なんか棚に文字が名前、あ、環境とかとか、裏側なんだね。うん。じゃあこれが社長のね。なんかそんな感じするね。2001年、平成13年の新聞。ちょっとこの天井でここまで下がってると圧迫感はありますね。うん、やっぱり屋根の形で出てるもんな。トイレ行ってみます。トイレか、回します。なんか、あれ、なんか材料が、土器、石膏ボード、石膏ボード、石膏ボードがあります。なんで、なんでだろう、やろうとしたもん。値段で言うと 1,2,3,4,5,6,7,8,9,10 16,000円から2万円分の石膏ボードありますね。なんか貼ろうとしたのかな。あまり、なんか取った感じあるよね。なんかどうなんだろうね。あとこっちにももう一人あります。下が柔らかいな。ここの天井のが落ちて全部粉々になってるだけだ。ふかふか。ああ、これそうとなんじゃないですか。そうだね。違う、違うわ、違うわ。断熱だ、断熱か。書いてんな。もう一個トイレあります。いいでじゃないな。あ、トイレ。トイレっぽい。ちゃんと暗いし、入ってわかるけど、すんごい斜めになってるね、床が。うん。すんごい斜め。すんごい斜めになってる。ここ雰囲気ありますね。このトイレは雰囲気ある。これ下水つながってないんだろうけど、水の量がちょうどいい。あとトイレ誰かしてるね。お前よく何も思わず開けたな。これ怖くない？ドア開けんの。鉄扉だね。物置、物置スペース、物置としてやつにスペース作ったわけじゃないけど、やっぱこのいびつな形だからこそ空いちゃったスペースですね。ガラスの上に多いね。二人が好きな台があります、ね。
何の台かわかんない。普通の当ててやるよ。そっから当てれる。当たり前だろ、うん、あれは、海。ダメ。いいですか。海、海、絶対海。海じゃない。海じゃない。え？乳銀じゃない。乳銀って書いてある。乳銀です。知らないですね。めちゃくちゃ古いよ。めちゃくちゃ古いでしょ。てか乳銀ってこんな古いとこあったんだ。あの花の刑事のブランドだもんね。そう。完全にもう昭和の代じゃないですか。確率は書いてないじゃん。書いてる、書いてる、書いてる、書いてない。嘘、確率書いてないみたいな。金物なんじゃないの。あ、違うか、液晶ついてるか。じゃあちょっと一回やるか、パチンコやるしかないね。いや動かねえだろ。ちょっとさすがに一回パチンコやってめっちゃむちゃぶり。でもこれ今ここはあれですもんね。あ、ちょっと待てよ。でもここがスタートのチャッカー、これこれってパチンコの考察いいのよ。なんでパチンコに一番時間かけてるの。ちょっとちょっと。とにかく I'm your friend to the end。 これ下の階になるとずっと明るさ落ちます。うん、だカウンター、あ、カウンターカードだよ。食券タイプじゃないですか。あと、みずきあれ見たら。ドクチュー。チューインの。すごい。50円。安。これテンション上がりますよね。ボンボンガムとか。知らないっす。なんかボンボンガムって聞いたことあるな。なんか昔の。へぇ。だって、あ、10円、50円、100円か。すごいですね。チウインガムなのね。下と上。ドライブイン訪問ノートだった。へぇ。ほとんど書いてない。一番最初の1ページしか書いてない。ダッシュとか。本当は1ページだけの文章で、皆さんはじめまして、こんにちは。私は黒竹ドライブインの維持をしております。関口です。少しずつですが、元の姿に戻していこうと思います。いや、2021年3月25だったら、もう管理始まってるはずなんですよ。で、そもそも、ここって勝手に入って訪問するような場所になってないんで、うん、このノートが置かれてること自体が不自然。訪問ノートなんて置くの不自然じゃないですか。確かに。これは誰かのトラップというか嘘だと思いますけど、ね、ちなみに表紙と中身って筆跡は、うん、一緒だね。原額の書き方が一緒。あ、じゃあ自分で書いて自分で、あ、自分のノート置いて自分で書いてない。このノート自体を置いた人がこの一番上に書いてるね。おそらく、おそらくちょっと同じ文字が、ドライブ、いやでもドライブの部一緒っすよ。あ、うん、の羽の付け方も一緒。ちょっと機械じゃないからそこまでだけど、でもこの文字書くときに頭のここの部分だけでかくしちゃって半分ちっちゃくなるみたいな書き方が、この本もこっちと一緒じゃないですか。ああ、確かに。上をでかく、あ、確かに上でかくしちゃうみたいな書き方を、ね、この関口って人が今の管理者所有者の中に同じ名字があるのかは聞いてみたらいいかもしれないですね、うんうんうん、はっきりここに名前があるんですかね、うんうん、なるほど。これちょっとはっきりしたいところですね、うん、もう一つのこの貝の料理出す場所か。っぽいね。紐とかないっすね。うん。ってことは下から料理を上に上げれるものがあるんじゃないかな。下で作ったものをここから出せるなら。
床もすごい安定。いけるよね。扉がある。もう一個。けど降りれないね。階段があるけど無理だな。さ見てて厳しい。すごいね。怖すぎそう。夜にそこ見てたら死ぬわ。これ気づかないとスコーンって行っちゃいますよ。今のこっちにも繋がってる感じだ。そもそも穴とかあ、いやここはねもう本当ここの、うん、ここの底からここまでの細長スペースで上まで開いて、中なんだろう、なんだろう、こうしとこうかと思う。危なかった、気づかなかった。うん、なにこれ。これすごいっすね。なんかこれすごいっすね。何言ってるじゃない。そこ床ですよね。うん、こんなスペースあるんだ。一階ですよ。いいね、それ。普通に行くやん。いや、そこの階段、そこが行けるかどうか。サビが。あ、大丈夫。大丈夫。うん、じゃあ、体重的に俺とサトル君で行くんで。ちょっと待って。これ映したい。ここ映したいね。はい。いや、マジかよ。ここ行く人行くいる？ライト貸して。ライト明るいやつね。さらに床下みたいな。俺でも行けますかねこれ。多分全然大丈夫だと思う。で登ってくるとき登れるかい？うわすごい。水木。うわめっちゃ近い。いいよ。離せよ離せよ。よ。この映像はないんじゃないですか。本当だ。臭いな。排水かなったら。ああ。排水だ。匂いすごいですね。でもこのなんていうんですか、悪いものの匂いじゃなくて、そうそうそう、普段皆さんも嗅いだことある、よくある排水の匂い。そうですね。そこにも湯がある。なんかあります。これ、あ、ライトいいですよ。上はないね、本当ザ床下みたいな。え？ごめん聞き取れないわ今。響いちゃってね、言葉聞き取れない。ごめん。ちょっと待って。あ、別穴ですね。別穴。あ、もうここはここだけのスペースなんで。
13分。従業員さんの部屋の中で女性の例なんで、ここは多分おそらくそうです。マッチの量15円って値段書いてますよ。さあ従業員スペース、違うわ、ホポシロールだ。これネズミいるね。フンがある。ネズミかコウモリのどっちかいるわ。二つに電気カーペットに。したら後で来るときに夜この部屋は来た方がいいかもしれないですね。こうしてたら本当だ。ビデオ。ジャック。あ、ちょっとゆっくりするスペースだったんでしょうね。ああ。ここで一瞬開けたのか。とにかく雨を変えとかだ。一回上が多分作品なんだけど、もっと下ありますよ。うん。実は行ってみません。せっかくだから真っ暗でつかないから行ってみようか。気をつけて。また違う。は？何これ。え？すごいパチパチ言う。パチパチ。あ、これか。気温がぐっと下がるから、まあそういうものなんだけど。梅干し？梅干しですよ。梅干しだ。梅干しだ。何年もどうしたらこっちも。梅干しだ。梅干しだ。梅干しだ。すごいね。椅子がある。これなんかね、特別なイベントの時に使うやつかもね。ああ。金庫にあって。金庫に。何これ。ちょっと。蓋なんか開けて、ああ落としてお金回収するみたいな。でもそんな回収してもしょうがないぞ。落とすようなもんだ。すごい。もう行くでしょ。ああでも下に来るような感じじゃないな。ね、違うね。やっぱこの作りの時点でさ、いろんなところに隙間スペースができちゃうから、とりあえず入れるようになってるぐらい。別にここがどうこうとかね、しっかり決めてるわけじゃないのかな。ここはとりあえず保存用の。そうだね。すごいとか、お酒と梅酒とか作ってたの。何ですか。ああ、多分ここ蛇口ついてて、もともと。で、下、
水、お風呂みたいな感じだった。お風呂、お風呂とか水溜める流れる排水もついてて、よくお風呂にある蓋あるじゃん、スポンテキャップ、あれも落ちてるね。その上には穴あるんですよ。なんこれなんだ、でもなんかついてて、これ換気代わりになってるのかな、もしかして。へぇー、換気取って、いや、多分そうだね。にしては天井低いけどね。従業員の洗い物とかだもか、例えば食材洗うとかはあるじゃないですか。うん、ちょっと、ああ、そう、そうかもね。食材洗うとか、これで風呂にしてはシャワーもついてないし、カマドーマの肩に乗ったね。乗った肩ドーマ肩ドーマした。防水塗ってあるけど、こうなってんだ。で、詰まっちゃってんだな、流れるところが。全部入ってきたんじゃない、こっちで。もう今ギリギリだね。入ってきちゃう、抜ける、抜ける、洗わないと。あ、これだ。これか。なるほど。いや。ファーストイン、なんか最初の印象で言うと、もうシンプル作品。うん。なんかすごい、すごいね。あと全然あれなんだけど。椅子のこの作品、あっと思いつつも、横のこのこれにも目がいって、すげえ。本当だ、これか。ってことは、従業員しか入れないスペースになるってことなんだ。これでも、これができた後に錆びたんじゃなくて、錆びた後に錆びたものをくっつけてません？あ、擦れてる、擦れてる、ほら、この錆びが削れてるから。あ、ざっとね、うん、ってことは錆びてるものをこういう風に組み込んだんだ。だからそんなに古くないかもしれないですね。あ、これを作られて、うん、これが錆びてから積んでるから。あ、そっかそっか。めちゃくちゃ古くはないかも。これは後付けだな。あ、すごいな。だからちょっと酔う。でも分かる分かる、うん、ちょっと目が、そうそう、目が回るというか。あれ、これ何、これ、これでもロープウェイとかですよね。そうだよね、ワイヤー張ってるやつだよね。ここまでの、ね、あそこの奥多摩ロープウェイもこれ。あ、そうやな、ありましたね、うん、まさにロープウェイってあるんでしょ。確かだよ、大観音様。はい、という感じで、中はこんな感じでしたね。はい、すごいなんか壮大。壮大でしたね、うん、で、じゃあ、あとはこの時にちょっと気になったの、一番はあのノートかな、うん、確かに、うん、
それとあと噂について管理者の方に話を聞いていきたいと思います。はい、あ、お疲れ様です。はい、すいません。すいません、じゃあちょっと聞きたいことをお聞きしてもいいですか。はい、大丈夫です。あ、すいません、まず一つ目に心霊現象とかについては管理してる中で何か、はい、そのようなことを感じたことがあるとか起きたことがあるみたいなことってありますか。はい、僕らが感じたことはないですね。ああ、そうなんですね。はい。それで管理をし始めた時からすでにそういうようなスポットにはなってたんですか。管理し始めてから少し経ってからですね。あ、そうなんですね。うん、やっぱり SNS の力はやっぱ大きいなっていう感じですね。いう心霊スポットだとか、うん、っていうような感じで取り上げられることが多くなったので、はい。じゃあ管理者様の認識では心霊スポットとか、まあ肝試しスポットって今みたいに言われるようになったのはまだ浅いってイメージってことですかね。そうですね、もう本当にここ1年2年ぐらいの話ですね。あ、そうなんですね。はい、なるほど。ネット上にある関口さんっていう名前でなんか管理者の方との違いがあってどうこうみたいなことツイッターでちょこちょこ言われてるのってご存知ですか。知ってますよ。ああ、それってとある YouTuber さんの、はい、動画が公開になった時に、はい、その情報交換をするためのノートに要は関口ですっていうふうに書いてあったので、はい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 、それに要は関口って何者なんだみたいな、全くその所有者も違いますし、はい、うちの管理会社にも関口という担当いないので、うーん、はい、ノートから出たただの空想の人物だったってことですよね。そうです、そうです、そうです、そうです。あそこを使う場合は必ず、はい、管理者さんの許可を取った上でじゃないと使えないってことですもんね。そうですね。YouTube 的にアウトなものがあるっていう話があったんで、なんかあそこの建物の中に、Yeah, ドラゴンロングサイ MS レッドカーペット。Still burning up, burning up. あの夕日みたく燃やしたい。でもまだ遠いみたい。